変な音がします。アクセルオフです。11キロですね。10キロ。アクセル踏みます。音やみます。右にハンドル切ってます。左にハンドル切ってます。加速します。30キロ、35、38、30、40、43、45、47、48、50。アクセルオフです。カタカタ音します。左です。左もしくはセンター。15、14、13、12、11、19、8、7、音止まります。ほぼ止まってます。もう一度加速します。アクセル踏みます。16、18、20、25、28、30、35、36、38、40。ブレーキ踏むと音止まります。ブレーキ離して惰性で走ると音が鳴ります。加速します。23、25、27、28、30、32、35、40。また離すと音鳴ります。そろそろ U ターンします。ここ直線なのでちょっとゆっくり加速します。音あまりしません。ほとんどしてません。アクセルかなり踏んでます。50、52、54、55、56、57、58、60。アクセルオフです。カラカラ音です。カタカタ音。何かが吸ってるような音をしますね。適当なところで U ターンして戻ります。どこにしようかな。ここで。
U ターンしますか、ね。戻ります。あ、今度加速しても音鳴ってます。キュッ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 に近いような音がします。30キロまだ落としてます。やや下りです。40キロまだ落としてます。はい、45低速にします。ずーっと落としてますけど、ずっと落としてますね。ずーっとまだ落としてます。50キロずーっと今度は音鳴りっぱなしですね。多分音楽とかなんかかけてれば分かんないと思う。アクセルオフです。ブレーキかけると音やみます。音止まります。30キロ、32、31、30、29、今度音止まります。また鳴ってきました。帰ります。
きました。音やみます。